おかえりなさい。今日もお疲れ様。お仕事はどうでした？そう、今日のプレゼンはうまくいったのね。それは私も嬉しいですわ。お祝いのケーキはないけど、今夜はあなたの好きなビーフシチューを作りましたの。お風呂とお食事、どちらをお先に？ふふふ、かわいい寝顔。私の横で安心しきって。本当に愛おしい。あなたのためなら何でもしてあげますわ。それにしてもあの課長、まだ彼にこんな嫌がらせを。盗聴していて正解でしたわ。彼の敵は排除しなくては。